200SH 人気です。1300までできるやつなんですが、まだ世に出てない。研磨屋 TV。 こんにちは、研磨屋のアナです。今回は新潟県長岡市にあるここ、うちの GIS200SH の内面検索版を作っている化学計器研究所さんに来ています。今日は化学計器研究所さんの内面検索版を作っているところを見せていただけるということで来ました。じゃあ今から行ってみたいと思います。よろしくお願いします。今日工場を紹介してくださる五十嵐さんです。五十嵐さん、よろしくお願いします。どうもよろしくお願いします。では早速お願いします。はい、じゃあ五十嵐さん、工場来ました。はい、まずでは制作エリアからご紹介します。はい、こちらが旋盤のエリアですね。はい、材料入ってきたものをこちらの旋盤で削り出します。はい、こちら今止まってますか？あ、止まってますね。止まってます。はい、汎用旋盤ですね。はい、こんにちは。これは NC です。ですね。今ちょうど段取り台かな。あ、そうなんですね。はい。汎用フライスです。汎用フライスちょうどうちの主軸台があります。あ、ちょっと見ていいですか？はい、あ、主軸台。はい、この上の丸いやつは何ですか？はい、丸いやつ。ははい。このあ、逆ですか？そう逆の状態ですね。ああ。でここ旋回するじゃないですか。あ、主軸ね。はい、あ、ほんまですね。その部分です。これ本当鋳物から入ってきて最初の加工ですね。あ、へえ。じゃあこの形で鋳物で入ってきて、はい、そうですそうです。面削って。ええ、ああ、すげえ。こっちの小型の汎用フライスですね。小型のですね。はい、フライスはこっちが汎用で、はい、次がマシニングになります。はい。じゃあこっからがマシニングですか？はい、マシニングは何台あるんですか？マシニングが1、2、3、4、5、6台。6台。はい。大きいのからちっちゃいのまで。そうですね。まあ加工してます。あ、ほんまや、すげえ。六角をついてます。あ、へえ。六角をついてる。あ、もう終わった。あ、もう終わっちゃった。終わりました。次はあります？次もうないですか？次ないです。ない。六角をやってたのね。今こうついて、で今ドリルでこの潰れたやつをあ、そうなんですね。それは終わってしまった。ああ、残念。申し訳ないです。ありがとうございます。それが大きいですね。大きいですね。中繰り板です。中繰り板ってどんなの？横型の今ちょうどあそこに刃物ついてないんですけど、横の面切削したり穴開けたり。そうです。あ、ほー。このテーブルサイズなんぼなんですか？どこまでで？これ線角です。あ、線の線。はい。まあ大きいのにできるですね。そうですね。ね。これもね、段取り中ですね。ええ。残念ですね。残念ですね。残念ですね。これはこれ止めです。これ止めですか？これ止めです。僕が使ってる。はい。見ます？見ていいですか？はい。これ止めの持っていいですか？下半分です。あ、これ、はい、これね、はい、逆向きですね、今これ。そうですね、そうです。ああ、これも鋳物ですか？鋳物です。あ、ほんまや、テーブルの引っ掛ける爪ありますね。おお、じゃあこれ鋳物でこの形になってきて、はい、で
削り入れて、削りでおお、これ大きいやつですか？大きいやつです。あ、そうですよね。ちょっと特殊な。ですよね、うちより大きいですもんね、すごい、そんなんも見れるんですか？これもまた横型です。横型ですね、はい、じゃあ、ごめんなさい。あこれは穴仕上げです。で、今度こっちがはい、鍵盤エリアになります。研磨ですね。はいこれ今旋盤とマシニングやったじゃないですか。これで熱処理もあるんですか？熱処理は協力企業企業さんでやって、だから鋳物のやつもあるし、普通の鉄で熱処理して、で研磨に行くやつもあるんですね。はい。でここが研磨。平剣が4台あります。はい。岡本の157。岡本さんの157。何かけなんぼですか？あれ1500の7役です。157ね、はい、1500の700。はい。はい。こっちが205。2メーターの5役です。ああ、これも岡本さん。岡本です。へえ。でかいですね。これはでかいです。ちょうどうちの検索版のテーブルもこれで研磨するので。ああ、そこまでいける。そうですね。機械ですね。はい。じゃあ内見いきましょう。内見、はい。おお。内見はもちろん自社のやつですよね。自社のやつです。ですよね。はい。はい。これが GIS25HE というタイプのもので、これちょっと僕うちのよりちっちゃい。サイズは同じなんですけども、切り込みがこのデジタルのあ、ほんまや。タッチパネル式の。はははは。こんにちは。これ今何回転ですか？スピンドル15000です。めっちゃ静かですよね。そうですか？うちめっちゃうるさいんですよ。あ、それは新しいのそういうこと。新しいものをお買い上げいただいた方がそういうことですか？はい、どんな音ですか？ビーン言いますよ。1万5000で回ってるんですよね。1万5000で回ってます。はい。ベルトとかの音じゃなくて、ベルトなんですかね。すぐコテコテになるんですよ。コテコテになります。あ、なるんですね。なります。じゃあもう吹いてやっぱそう中性洗剤とかで洗っちゃっても、ああ、そうなんですね。あ、じゃあそれですね。定期的にやりますね。特に梅雨時期なんかコテコテになりますね。あ、やっぱそうなんですね。綺麗ですね。これは何年式ですか？これが99年です。99年ですか？へえ、綺麗に使われてますね。いいですね。このハンドルが便利ですよね。そうですね。ありがとうございます。いや、ほんまに便利ですね。これは今ちょっと休眠中で。休眠中です。でもなんか違うなんかそうですね。これ向こうにある機械の0号機ですか？まだ後でじゃあ見れます。ですね。はい。ありがとうございます。でこれがめっちゃでかいですね。おお。これは NC？ いや、半 NC ですね。フルカバーなだけで。で、チャックが12インチになってて、300丸まではつかめます。長さも800までいきます。あ、800まで。はい。これ全部あっちも木下げです。木下げです。綺麗ですね。今はもう白になって、そうですね。その色になっちゃったんですよ。これもあれですよね。センター研磨機。あ、センター研磨機。はい。そう、これを気になってたんですよ。ちょっと動かしますね。あ、いいですか？はい。すげえ。円筒のケレをかけて貼ります。はい。で、オン。ああ、で回すだけ。はい。両方についてる。砥石がついてて、電着砥石です。こっちとこっちもですね。はい。ああ、でもう一気に両方とも。はい。
センター系マットで。そうです。あ、勝手に止まるんですか？勝手に止まります。おお。ちょっと研磨前を見てないじゃないですか。研磨前がこれです。これか、はい、研磨前ですね。で、おお、うまいですね。ちゃんとシルバーになってて研磨されてますね。はい、これで新エンドとかがきれく出るってことですよね。そうですね。返し加工してもブレがない、あ、そうですよね。もう全部ですか。はい。ここなんかはまあ正直いらないんですけど。ですよね。はい。そこはこだわりです。で、まあここの部位はね、はい、絶対じゃないですか。はい、いらんけどやるっていうこだわりですね。はい、それだけここはまっすぐってことですよね。はい。常磐としても使える。あ、そういうことか。はい、そうですよね。さすがです。で、あれは電着のやつのサイズを変えるだけで大きい内径の面取りも、そうですね。面もいけるってことですね。はい、いいですね。これも人気なんですか？人気ですね。人気ですか？おかげさまで。これなんか内径持たれてない方でもやっぱこれだけを求めていらっしゃいます。これあれでもね、化学ケーキさんのインスタでもそうですね。出てますよね。そうですね。そう出てるけどどうやって使いかが分からへんかったんで。それは YouTube がやってあるんですか？あります。あるんですか？あります。急に宣伝ですね。そうなんですね。化学ケーキさんの YouTube あります。じゃあまた後で教えてもらって、うちの概要欄にありがとうございます。入れときます。ご覧になってください。はい、僕も見ます。知らんかったです。はい。あ、今止まってるな。はい。自作の小さいセンターですね。あ、はいはい。ハーフの。もともとあれですもんね。4ですね。MT4 ですね。MT4 です。こっちは細くして。はい。変わらんですね。そうですね。G4 でも一緒ですね。その操作盤とかが。そうですね。色がもしかしたら違います？うちはね、シルバーなんですよ。そうなんですよ。多分ちょっと古いかな、こっちの方が。で、これがシゲアの G27。G27 って今ないっすよ。ないです。なかなかレア機じゃないですか。レア機ですよ。これもこれでまた機動力が高くて、あ、そうなんですか。小さいものはまあこんなようなものを、あ、数が多い。数もこういうのはもうこのそうですね。G27 で逆センター張って。おお、はいはいはい。あ、両方とも逆センターですか。じゃあセンターなんかダメ。そうです。すごいな。面白いですね。これでも G27 で結構前の。相当前ですよ。うちの G30 の古いやつでも41年とかの前なんですよ。ああ、これがね、もう名盤もですよね。分かんないですからね。ですよね。まあそれでも精度が動きますね。いいんですね。やっぱりこの切り込みのジャーッといけるんでね。あ、そうなんですね。やっぱいいですよね。これは黒田さんのですね。これは600、400ですか？600、400です。あ、ですね。テーブルがそうですね。そうですね。一番オーソドックスなサイズですかね。そうですよね。やっぱあれですね、検索版メーカーによって前後の動きが全然違いますね。そうですね。そうですね。そうですよね。黒田さんすごいなんか真面目感がある。動く感じに。日光さんどうなんですか？まあまあイケイケな感じで。はい。まあ前とかも前後か。前後もなんかなんていうんですかね、滑らかにいくというか、カッカッじゃなくて。こう滑らかにコンコンコンっていう。そうなんですよ。これもうガッガッガッといきますからね。メーカーによっての性格出ますね。そうですね。こちら検査室です。検査室ね。はい。3次元測定器がありますね。はい。三つ代さんの。三つ代の3次元測定器です。
結構3次元メイン、それとマイクロとかもマイクロとかもあります使ってですね。ここに今シリンダーマイクロデジタルノイズ、じゃあそういうはいやつも使って、はい、常磐がでかいですね。そうですね。これは自社ですか？自社です。ですよね、やっぱり、そうやと思いました今。でもできますもんね、自社で。定期的に社内で構成して。あ、そうなんですね。へえ、すごい綺麗ですね。今作れと言われたらちょっとできないかもしれないですけどね。そうなんですか。じゃあ結構もう昔の昔からありますよね。82年生。へえ。であれはスピンドルのはい試運転試運転のやつですね、はい、あ、これだってあれですもんね、そうモータースピンドルのハウジングとそうですよね、はいうちでもありますもんね、はい、この取っ手便利なんですよいやありがとうございます。めっちゃ使いペッてこう取れるじゃないですか、はい便利なんですよ。で全部自社で作っても自社で検査とかバランスも見てですね、ちょうど今組み立て途中のこれから組むものが。ほう、これはどこですか？これはスピンドルの内部の軸なんです。へえ、すごい。全部研磨してここに入る。はい。すごいですね。あれは修理で戻ってきたものですね。あれが修理。あれは修理ちっちゃいやつで3万回転タイプですね。で修理もやってくれる。やってます。何も乗ってなくてすみませんね。あ、そうですよね。タイミングですからね。はい。あれは何使ってるんですか？バランサーは。シグマの。あ、そうなんですね。やっぱり。で、バランス、スピンドルのバランス取るのはにも使いますし、このバランサー、検索版の投資バランスも見ます。あ、そうなんですね。これで見ます。シグマさんのやつ。はい。へえ。いいですね。1個で全部使えるのは。これ結構前のやつです。相当古いですよ。そうですよね。相当古いです。それでもまだ現役で使えるんですね。はい、SB700 聞いたことないですね。うちが SB じゃないか、うち8000番台なんですよ、ここが。はい、あ、そうなんですね。そうなんですよ。7000番台を初めて見ましたね。いつもこれ使って早いですよね。砥石バランス取るのね。シグマさんすごいですね。どこでも行くところにありますね。やっぱりそうなんですね。さすがですね。はい、ありがとうございます。こんにちは。ここから組み立て工場になります。組み立てですね。はい。これははい。内転機の本体、鋳物の状態です。おお、これは大きいですよね。これ一番大きい。これ大きいですよね。はい。これは何本になるんですか？長さ。これが1300までできるやつなんです。へえ。これはまだ世に出てない。出てないんですか？出てないです。まだ完成途中です。途中です。世に出てないんですか？出てないです。じゃあこれから？これから。多分展示会とかには出す。いや、出す予定だったんですけど、もうちょっと間に合わない。間に合わない。化学ケーキさんは事務特には出るんですか？出ます。あ、出ます。今年も出ます。はい。じゃあそこでは何を出す予定ですか？今年は紺色の内転機。あ、じゃあ後でちょっと見れるやつを。はい。それが動くんですね。事務特では。動きます。了解です。じゃあここではちょっと見るだけで、あとは事務特でのお楽しみで。はい。こちら検索版の主軸ユニットですね。これは大きいやつですね。主軸ですよね。はい。あ、大きいんか。大きいですね。大きいです。こっち側ですもんね。チャックがつく。チャックがつく方です。で、こっちがベルト。ベルトです。あ、やっぱ全然あれですね。検索版に乗れへんの想像がつかへん。そうですね。ね。これは本当に特に大きいタイプなんで。あ、そうなんですね。これがあれではない。あれです。あれですね。タイプで。あ、じゃあこれのこれ。はい。あれが大きい本体で、これが L っていうタイプの。ああ、200SH の L ですね。はいはい。ロングの方ですよね。はい。L は何本までいけるんですか？ L がだいたい800ぐらいですね。うちの200ぐらいプラスの。はい。これで
って木下げするっすよね。これから木下げです。あ、ここから後で木下げですね。そうですね。いや大きいですね。そう、これでも大きいんですけど、あれを見た後だとそうですよね。小さく見えるんですよね。ちっちゃく見えますよね。じゃこれが大きい機械ですね。あ、さっきのはいやつのはい。今ちょうど続き、組み立て途中です。あれの上に乗るとかじゃなくて、じゃなくて、本体がこれですね。で今上に乗ってるんですね。はい。で木下げの途中。今木下げ中です。へここのテーブルの上面ですね。あ、ここですね。はいほんまや。じゃあ今すり合わせしながら。そうですね。上面の精度を見てるところです。これもこれで当たりをつけて。これ今から当たりを見るんですね。見ます。高いところ落とすんですよね。これ今高いところだけ取ってるってことですか。へえ。素人目で全然どこが高いか分からへんかったです。すごいな。これジェイテクドさんでいうと多分1000分の2ミリとか、はい、それぐらいですよね。そうですね。はあ、すごいですよね。実際この面ってこの機械のこういう動きとかスライドとか関係ない面なんですけど、はいはいはい。この上に砥石ユニットが乗るんですね。砥石台の。あ、はいはいはい。でこの木下げを入れることによって、はい、面同士の密着度を高めて、振動とかを抑える。やっぱり検索版なんでその振動が目に影響してきたり、そうですよね。そういうことがないように。じゃあ必要なんですよね。そこはこだわって。そうですね。化学ケーキさんのやつで合成いいって言いますもんね。おかげさまでありがとうございます。もうやられて何年ですか。彼が15年ぐらい、もっとそんぐらいです。おお。初め難しかったですか。難しかったです。今はもう慣れましたか。最初なんか角が入ったり、あ、水がついちゃった。あ、はあ。腰とか痛くなるんですか。腰はたまに、あ、やっぱそうですよね。なんかすごい腰で力入れそうな。なんか力の入れ方があるんだよね。コツがあるんですか。私はできないんで分かんないんですけど。いや僕も一回ジェイテクドさんのやつで体験したんですけど、それこそさっきおっしゃってた傷、はい、いきます。ガリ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 いきってもう息止めたらしんどいしもう全然よく分からんかった。わあすごいですね。でこれを何回かして当たりを見て、当たりをつけて大体何回ぐらい。大体何回ぐらいやるの。一応精度も出しながらやってます。まあ、結構数えてないですけど、やっぱりやるんですね。当たりがしっかり出て、なおかつここに対して精度、ああ、はいはいはい。平面の出し。あ、そうですね。じゃあそうなると個体によってはだいぶ変わってきますよね。あ、大変ですね。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。これもこれも
全部手作業ですよね。はい、あ、綺麗ですね。うわ、大変そう。気が遠くなりますね、本当そうですよね。でもこれがあるからやっぱり精度いいですもんね。そうですね、それを長い間維持できるので。そうですよね。これは 200SH です。あ、これ 200SH、はい、ああ、色がほんまですね。高山さんちのとは違うんですけどね。白で、主軸のモーターが位置が違う。主軸のモーターのベルト向こう側ですね。向こう側なんですよ。縦じゃないんですよ。だからここは全部一緒ですもんね。そうですね。全く一緒ですね。そうですね。やっぱこの、言ったら操作盤もこういう操作盤で、ザ汎用じゃないですか。やっぱ人気なんですか？人気です。やっぱりこれがいいと言って、そうなんですね。お買い求めいただいてるんで。へえ。単品をやられるところとか。そうですね。単品だったり試作とか。様々ですけどね。これで数物をやってられるお客様もいらっしゃいます。あ、そうなんですね。荒加工は NC 機でやるけど、仕上げだけはどうしてもこの機械じゃないと精度が出ないというお客様もいらっしゃる。あ、そうなんですね。やっぱり昔から形変えてないので、前使ってた機械をそのまままた新しく入れ替えることができるっていう。そうですよね。強みもありますね。そうですよね。でこっちが、この油圧汎用タイプのものを、ハンドルはそのままに。これは2軸ともデジタル制御です。油圧じゃない。油圧じゃないです。ボルネジ。ボルネジです。へえ。でも使えるのは汎用としてでも使える。使えます。段取りはこうやっぱりハンドル使ってやった方が早いので、であと位置決めとかは全部 NC で対話式でやって、そうなんですね。切り込み制御とかももう NC でやって。でも汎用としても使えるんですか、その切り込みとか。できます。1個だけやるのに汎用でやって。できます。じゃあここにあれがないじゃないですか。道具がないんです。道具がないから位置決めはこっちで画面で奥と手前とで決めて。じゃあ逆に数字制御やから道具やとこうちょっとこう行き過ぎてれば油圧で行く。ないです。止まり穴でもできます。じゃあいいですよね、こっちの方が。ここも同じ 200SH の NC 版で、なんていうんですか？ 200DM と言います。 200DM。これが今年のジムトクに出て、デモで動いてる。動きます。楽しみですね。予定です。仮です。予定です。じゃあ動かしてください。はい。楽しみですね。僕もちょっと見に行きます。ありがとうございます。このさっきからこう 200SH の L とか紹介してもらってるんですけども、ちっちゃいやつもあるんですか？ちっちゃいやつは 20N というラインナップとしては 20N 揃えております。あるんですね。ジャックが標準で5インチとかで、割と小さめの枠をターゲットにしてるんです。長さも短いです。短いですね。私ども1938年の創業で、創業当時は測定器、検査器の製造から始まってまして、だから名前が化学計器研究所。そうなんです。あれ、正直分からんかったんですよ。そうですよね。あの名前でなんで内面検索を作ってるのかな。もともと検査器を作ってたメーカーさん。それでその検査器を作る上で、そのものをしっかり測らなきゃいけないと。そうですね。測る道具を作らなきゃいけないと。それでその当時は内面検索板というものが海外製の非常に高価なものしかなかったらしくて、それであればじゃあ自分たちで作ってみようと。それがその内面検索板製造のきっかけです。そうなんですね。なかったら作ろう。すごい。それからもう50年以上にわたって内面検索板の製造をそうなんですね。行っております。じゃあついでにって言ったらあれですけど、このサイエンスっていうのはどういう意味ですか？サイエンスしか通じないお客さん。そうなんですか。じゃあブランドとしてはちゃんとこう、あるんですね。愛知の方面とかはサイエンスは科学って何？サイエンスだよ。ごめんっていう。帽子もね、サイエンスですもんね。五十嵐さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。いや、今日初めて工場見学させてもらいましたけど、うちで使ってる GIS200SH のところを見れてよかったです。やっぱうちが選んだ理由がテーブル
左右に動かすとか、はい切り込みのハンドルがあって、本当円筒検索板みたいに使えるところがはいすごい好きで、ありがとこの機械うございます。選んだんですけども、はいやっぱりあれをつけた理由とかってあるんですか？ハンドルですか。はいそうですね。本当に職人さんと言われる方たちが自分の手のようにも感覚で操作できる。はいはいはい、そしてなおかつ使いやすい、はいはい機動力が高い、はい、そういった機械を目指して作ってますね。今でもね使いやすいって言って新規で購入してくれる人がいるってことは、はい、やっぱり使いやすいっはい、おてことでかげさまですもんね。リピはいートいただいてます。そうですね。でなおかつその油圧の機能を二軸デジタル制御にした先ほどご覧になった 200DM というものもございまして、はいはい若い作業者の方でも取り掛かりやすいかなと、そういうふうに考えております。CNC ですよね、えは熟練の技術者でも、はい、若手の技術者でも使えるような、そうですね。あそうなんですね、はい、そういった機械作りしています。じゃあ今年のジムトフ、はいそれが見れるということで楽しみですね。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ今日は五十嵐さんありがとうございました。ありがとうございました。